でもダンスはピカイチと評判の中山ゆかりさん。未来のスター男役を目指して頑張っています。春の踊りが一番最初に見せていただいた舞台だったので、すごくやっぱり感動っていうのが一番最初にあって、合格が決まってから見たので、早く私もその舞台に立ちたいっていう思いがすごくありました。はい、私は黒塩ビがすごく着たくってビシッと着こなせる男役さんっていうのを目指しています。はい、やっぱり同期っていうのが一番の仲間っていう、なんか親とかそういう感じですね。もう家族っていう、はい、深い絆がやっぱりありますね。はい、ジャズダンスの指導をしてくれているのは中野先生。誰よりも劇団員の気持ちを分かってくれるのは元劇団員ならではです。あ、一応娘役ではい、本当は男役したかったんですけども、身長がもう足りなかったので、自分がやっぱり劇団にいた時に、あ、もっと早くこんなことを気がついてたら、なんか世界が変わってたんじゃないのみたいなことがやっぱり多々あるので、そういうのを少しでもやっぱりみんなに伝えて、少しでも早くいろんなことに気がついて、まあ、いい舞台人というか、なってもらえたらなって思ってます。劇団に入ると思っている以上にもっと厳しくなると思うし、まあ、はっきり言って、まあ、寝る時間を惜しんでっていうようなことになると思うんです。その時に自分でこうコントロールして周りの状況が読めるようにっていうんですか、そういうこともやっぱり学んでいってほしいなって思ってます。やっぱ切り替えが大事というか、こうね、接していくうちに、だんだんなんか妹のような子供っていうような年齢の子も中にはいてるんですけども、だんだん愛情が、はい、湧いてきますね。あやめいき時代の OSK の舞台を見て歌劇にハマってしまったのが本科生最年少の森まりかさん。幼稚園の頃に舞台を OSK の舞台を見させていただいた時にもうハマってしまって、そこからバレエを習ったりしてきました。笑顔の16歳、レッスンは辛くない？しんどいですでもなんかここに OSK に憧れて入ったんで、なんか練習できることが嬉しいというか、はい、もう体力的にはもうあとは体力をつけるだけなんで、はい、楽しんでいきたいと思います、はい、もうずっと、クラシックバレエをやっていて、お歌とか日舞とかタップはやったことがなかったんですけども、でもやっぱりどれも楽しくて、今はバレエよりも他の声楽とかジャズとかやったことのない授業の方が楽しいです。もう朝起きたらすぐに OSK のビデオをつけて学校行くまでの支度してる間に見てます。すごい好きなんですねすごく好きです、はい。どの上級生の方もすごく熱い心というか熱い気持ちでご指導してくださるので、どの方も実は本科生全員が口を揃えて言うことがあります。それはやっぱりラインダンスがすごく綺麗だって。で、私もやっぱりそこに、あやめいけの円形大劇場の公演で、で、はい、その時ラインダンスすごく綺麗があってすごいなと思ったんですけども、やはりラインダンスの凄さといいますか、曲が速いのにまずびっくりしまして、で曲の速さですごく足が速いテンポなのに上がっているので、それに圧倒されました。本科生がみんな憧れるニュー OSK の舞台、それがラインダンス。私も憧れてました。1、2、3、4、2、2、3
憧れの舞台に立てるのは厳しいレッスンがあってこそ。毎日朝から夜遅くまで気を休めることなくレッスンをこなしています。このまま、もう一回、8、2、3、はい、1、2、3、4、2、3、4。ラインダンスやっぱり一番難しいんちゃうかな、何十年もこうラインダンスやってるけども、あの今まではね、学校で先輩、早めに来る時は先輩がいてて、その人がわーっと仕込んでたけど、今そういう先輩ここにいてないでしょ。先輩も自分の踊りがたくさんあるじゃないですか。しょっちゅうこの訓練できないじゃないですか。だから今回ちょっとラインダンスの基本を教えてると、今度あの本番用の踊りになってきた時に先輩が仕込むことが楽になってくるんですよ。あの初舞台でやる時に見てたらやっぱり感動しますよね。その稽古を教えてる期間があるから、これをね、おお、あんなんできるようになったっていうのがすごく嬉しいですね、ラインダンスはこれマラソンと同じで息でしょ、続かなあかんでしょ。2分半最初から始まって、一番最後に一番強烈な何言うの、足上げしますやん。そこで落ちたらもうおこんあるやん、だから息を、毎日やらんかったらこれはできない、もう根性あるやつばっかりやからね、根性あるからね、すごい根性あるの、負けず嫌い、それは面白いね。面白いですよ、やっぱりこの仕事するの負けず嫌いでないから、僕思うのはこれおかしいけれども、ダンスがすごく、その言うてることを、まあ、素直に受けて成長する子とか、ワンパターンで終わる子とかいろいろありますやん。でも素直にいろんな先生方を自分の中に入れていってできてきますやん、その人の魅力が。まあ、やっぱそういうの見てると感動するね。あの、こいつ、いや結局僕の踊りじゃなかったも、あすごいな、成長してるっていうのはやっぱ嬉しいね。もうどこへ仕事行ってもそれはそう。まあやっぱり上に上がっていく人というのは素直やね。辛くてもここが頑張りどころ。このレッスンに耐えなければ舞台には立てません。今の劇団員もみんな同じことを思っていたんですよ。今10人かな、10人いてる子たちが、そのおかしかったらやっぱりあのお前さん出なさんなっていうこと出てくるやんか。そうじゃなしにやっぱり10人が10人できちっとね、出てほしい。厳しいレッスンに何度もくじけそうになります。挫折してやめていった仲間もいますけれど、憧れの舞台が待っている。お客さんが待っていてくれる。自分に負けないで。いつか憧れの先輩たちと一緒の舞台が踏める日まで。デビューを夢見る本科生たちの挑戦は続きます。先日、吉津隆をはじめニュー OSK のメンバーが春日大社を訪ね参拝をしてまいりました。奈良でも多くのショーができますようにとメンバー全員が祈願しました。今年も素晴らしい舞台を皆様にご披露することを誓います。奈良の皆さん、期待して待っていてくださいね。の3月定期公演のお知らせです。来る3月19日土曜日と20日日曜日の両日、 OSK カルチェラタン世界館でハッピーハッピートゥデイが上演されます。皆さん、ぜひ足をお運びください。